しみにしてますか？楽しみにしてない？なんかあんまり。でもいい賛美でしたね。本当にいいよね。いい教会ですよね。あなたたちは最高だよ。You guys are great because God is great. Amen. 昨日のあのお祈り会も良かったですね。また今度あの4月周りの人いますか？いない？マリコいますよ。はい、一人います。4月生まれの人は、あとはアイナちゃんも、あ、誰だっけ？アイナちゃんも4月だっけ？違う？誰？11月？誰？4月？アグネスも？あ、5月。アメイカ。OK。そう、一人だけ？誰？マリアも？マリア終わったよ。あ、終わっちゃった？はい。はい。まあ、おめでとうございます。4月になりました。4月になりました。今度4月21日土曜日、最後の土曜日じゃなくて今月お祈り会はぜひ出てください。昨日良かったですね。良かったと思う人いますか？アメン。すごい良かったよ。まあちょっとオーバー OT に行ったんですよ。オーバータイムに行ったんですよ。すごい良かった。本当にいっぱい受けましたから、ぜひぜひあの来てください。そう、あとはあの先週、今日は新しい日曜日だから、先週水曜日もすごい良かった。バイブルスタディもユースグループも良かったです。私ちょっと準備をしてるんだけど、ちょっとあのユースグループで話したことを話したいと思いますので、あのマタイの28章を開いてください。 Will you, I just want to give you a really short encouraging wordMatthew 28. He is risen. Amen. Amen. God is awesome. Amen. He died and rose again on our behalf. Amen. 主が私たちのために死んでくださって蘇ってるんです。Amen. Hallelujah. So, だから、Hallelujah. Matthew 28.So, Matthew 28:18 見てください。I think this is going to be an amazing year this year. 今年は最高ですよ。今年は最高の年になります。アメン。私受けます。アメン。This is going to be an amazing year. 経済的な祝福もいっぱい。来週また経済の話続きますから、ぜひ来てください。経済の話いっぱいすると、経済の祝福がいっぱい来ます。アメン。もちろん私たちが頑張ってるから。昨日の夜、あの、アメリカだけじゃないな、あのクリスチャンの会社 の, あのクリスチャンが作った会社のいろんなところありまして、アメリカであのマックンみたいなチキンのチックフィレイというレストランもあるんだけど、でも分かんなかったのは、昨日の夜分かんなかったのはウォーマートももともとクリスチャンが作った会社ですね。ですから神が私たち祝福したい、一生懸命やってるから、ウォーマートを作った人は の, あのジョークで言ってました。私、あなたの秘密何ですか？サムさんという人ですけどね。サムソンじゃないよ。サムさん。そう、サムソンにあの聞いてみたんですよ。あなたの成功の秘密は何ですか？彼がこういうことを言いました。私は半日しか働かない。半日しか働かない。でもサムソンの半日は、あの12時間頑張ってるから、神が私たちが頑張ってれば神が私たち祝福します。まあ頑張っててもいいんですけど、でも神様の祝福は私たちの頑張りの上、頑張りって言うんですかね、あの私たちの働きの上にあるなら全然いける。だからあんなにでかくなった。わあすごいなと思った。あといっぱい知らなかった人がいっぱい出てきました。あともう一人、あの私たちの駅でもお店あるんですよ。その店を作ったのがクリスチャンです。どこだろう？ KFC。 そう、ケンタッキー。そう、ケンタッキーフライチキン。あのその人も、あのもう倒産して、主に従って神が彼の働きを祝福して、日本でもあのレストランある。そうだから来週ぜひ期待してください。来週あの神が私たちを経済的に祝福したいから、今の仕事好きじゃない人いる？来てあげないでください。そう、そう、あの、好きじゃない仕事であれば、
神様を期待して信じて自分の口の告白も注意してもっといい仕事が来ること、そう、あんなに、まあ、私たちの駅でもクリスチャンが作ったお店があるというのはすごいんですよね。全然違う国、アジアですよ、ここアジアですよ、知ってる？そう、だから来週また、先週借金の話したんですけど、また来週2回目に入りたいと思います。この教会は主が、あなたが期待してれば主があなたを祝福します。ただの霊的な祝福だけじゃない、これですね、これですね、アメン、 OK ですよ、アメン。でも私たち頑張らないとダメです、アメン。はい、じゃ でも今日は復活の日だからちょっと休憩して復活の日の話したいと思います。はい、マタイの28章18節見てください。ちょっと読んでいただければと思いますけど、 Can you check my mic here? Where is Rainy? Is she gone? Raina's around? Oh, there you are. Hi. Can you give us a mic? Oops, sorry. Can you hand that? Thank you. Thank you. Can you hand that to... Hi. Thank you very much. Hi. ありがとうございます。じゃあ、マタイの28章18節、一緒に日本の訳を持っている方々、一緒に読んでください。いいですか？マタイの28章18節、いいですか？せーの。イエスは近づいてきて、彼らにこう言われた。私には天においても地においても一切の権威が与えられています。アーメン。ハレルヤ。So read in English with me. It says, Matthew 28:18 says, And Jesus came and spoke to them, saying, All authority has been given to me in heaven and on earth. So, すべての権威、日本語では一切、すべてですよね。なんでこの権威は必要？どういう権威ですか？水曜日のグループで、ユースグループで話したんですけど、警察官は大体持ってるのは何ですか？どうやって警察官か、でどうやってわかる？バッジがありますね。そう、バッジがありますので、だからシンボルありますよね。そのバッジはどういう意味か。そのバッジは私の裏に政府がいるよというイメージ、そういうイメージですよね。So what is the purpose of the badge for the policeman? It shows authority.It shows the authority that the government is behind him. バッジをしてない人は道の真ん中歩いても誰も止まんない。でもバッジを持ってて、あともう一つはピストルも持ってますよね。それを持ってて、私は政府の代表ということですよね。政府のルールを、ルールじゃないな、法律。日本はルールは大好きだから、ちょっと私はたまに頭に来るんですよ。誰がそういうルールを作ったのかな。なんでルール、この間先々週言われたのが、ルールは別に気にしなくていいよ。電車の中で携帯は使っちゃいけません。え？誰がそのルール作ったのかなと思って。もちろん失礼、大きい声だとかあれは良くないけど、シンガポールに行くとみんな使ってますよ。この間神田駅にちょうど改札に入って、それでまたポスターあるんですよ。マナーポスターがあって、そこに何が書いてあるか私とまだ考えてるんですけど、私持ってない今、携帯を見ながら歩かないでくださいというマナーポスターが出てるんですよ。見たことある？なんか自分にぶつかったことある？誰かが来て、ある？あるか。そうそう、だからルール作ってるんだ。So, ルールはたくさんありますね。でもここはルールじゃなくて権威、authority。警察官は携帯電話やめなさいということは言わないと思うんですけどね。でもスピード違反はスピード違反で捕まったことある人挙げないでください。スピード違反で捕まるとどうなる？罰金ですね。罰金になるんですね。So, なぜ警察官が罰金出せる？出せるというか、チケット出せるんですか？注意出せるんですか？権威があるから。でもここに18節では、主イエスがよみがえって、弟子たちに会って、それで弟子たちに、
あのすごいよ、私が地獄に行ってあなたのために地獄に行きましただとか、そういうことは書いてないんですよね。もちろん合ってるんですけど、でも何が書いてあるんですか。あなたに何あげる、権威あげるんですよ。その権威はどうやって使うんですか。いろんな使い方あります。でも一番大切なところは自分の口を御言葉に合わす、自分の言うことを御言葉に合わす。 So how do you use your authority? It says all authority has been given to me. How do you use authority? How does the policeman use authority? 警察官はどうやって自分の権威を見せるんですか。 Stop! Go! Come here!いろんなもうコマンド、命令ですよね。私たちも信仰の命令をしなければならない。昨日私が家を掃除して、結構時間かかるんですね。掃除機かけてシュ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 、ほこりだらけだったので、一生懸命やってたんですけど、その時にルイジアナ州の先生のメッセージを聞いてました。でもこの先生はリーロイ・トンプソンという人、リーロイ・トンプソン、彼が結構なんか教育してないというか大学出てないと思うんですよ。だから話し方はすごい田舎っていう感じですね。すごい田舎行くべーっていうあれじゃないけど、でもそういう結構田舎の人という感じですね。 So Leroy Thompson, he's from Louisiana and he's from the country, and so his way of talking is very simple. But Leroy Thompson is very famous for one thing. What does he say, Michael?Money, money cometh. Money cometh. あの日本語では何て言うんですか。What do you say, Michael? What should we say? Money. お金が来る。お金が来ると彼がいつもメッセージしてるんですよ。俺はダメだね。こういう仕事無理ですね。こういう給料は出てない。もうダメですね。食べ物は買えない。あれだんだん、そういうことじゃなくて、彼の告白。彼は告白を命令にしてます。Money cometh! まあ、King James English。Money 来て！そう、だから、そう、だからみんな、ダメダメ！そういうこと言っちゃいけません。言っちゃいけません。でも、それ権威ですよ。That's authority. That's taking authority. ですから、まあ、権威が18節にあります。でも、この権威はどこにあるんですか？ Where is our authority? どこにある？どこにある? Where's the authority? What's it say in verse 18? All authority has been given to me. Where? Where? Heaven. Where? Heaven and? Yeah. So what's left? Everywhere, right? だから、ここに天とどこが書いてある?地。両方です。だから、ただの、警察官ではなくて、警察官は地ですよね。でもこれ霊的な力だから、彼らが弟子たちがその権威を分かれば言うんですね。自分のそれやるんです。だから全て の一切ある、全ての権威があります。でも水曜日ちょっとユースグループと皆さんと話してたんだけど、19節見てください。 Let's look at verse 19.はい、いいですか。日本語でお願いします。せーの。それゆえあなた方は言って、あらゆる国の人々を弟子としなさい。そして地位を聖霊の皆によってバプテスマを授け。アメン。Okay, so 19節。Let's look at verse 19. It says, Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit. So, なんで私たちは権威をもらえるんですか？何のために？もちろん自分の、生活のため。もちろん自分の健康のため。もちろん自分の家族のためですね。でもそれだけじゃないんです。祝福されている人は、を見たら、そういう風になりたいんですね。貧しい人を見たら、貧しいとになりたい人いる？いないよね。ホームレス見て、ああ、私ホームレスになりたいと思えませんよね。でも、成功している人を見たら、例えば先ほどのウォーマート、まあごめんなさい、ちょっと宣伝しようと思ってないんですけど、でもクリスチャンを見たら、わあ、すごいね。どの町に行ってもあるんですよ、アメリカ。そう、私は大体、
あのごめんなさい、ちょっと自分の個人的な話ですけど、あのアメリカに行くときは必ず2カ所行くんですよ。まあホテルも入れて3カ所ですけど、ホテルに行って、その後はコストコに行って、なんか食べ物、アメリカの食べ物を少し買って、その後は必ずウォーマート。それで、あの3週間前、うちの会社の人と一緒に、営業と一緒にフロリダに行って、あの会議があったんですよ。最後の日は半日だったので、よしどうする、あのちょうどディズニーワールドだとか、ユニバーサルスタジオだとか、いっぱいあるんですよ。いろんなゲートランド、ワニがいっぱいいるから、あのゲートランド、アリゲーターのゲートランドだとか、いっぱいあったんですけど、どうするんですか。ウォーマートに行こう半日あるから、次の日に日本に行く、帰るから。そうだから、あのでもわー、すごいなと思った。でもなんで神が人を祝福して、権威を上げて、あの信者、なんで神があなたを祝福したいんですか。 Why does God want to bless you? Why does God give you authority? 神が、あの頑張りなさい、何もあげないからという神じゃない。God is not just saying, do your best with what you got. He says, go and do something. What's he saying? Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit. ですから私たちが権威を与えて、何をしなければならないですか？弟子を作りなさい。弟子は何ですか？覚えてる？あのユースグループのみんな、弟子はもう一つの単語にすると何？ Remember what we talked about? What do we say? What's another easy word for disciple? 友達ですよね。So 私たちみんな友達ですよ。Family ですね。ですから、主イエスの友達を作りなさいということですよ。So we need to make disciples. だから出てきて、あの引きこもりになっちゃいけません。私たちは家から出て、主イエスに、主イエスの話をいろんな人と話をする。主イエスの、がやってくださってることを証しをする。 So we have to get out of our house. We can't be in Japan. I never heard of this in America, but people get stuck in their house. I'm sure there are these people, but in Japan we have so many people.They call them hikikomori, I think it's called. And they get stuck in their house and they don't do anything. They get depressed. I think it's almost like demonic attack. I think so. But the Lord tells us to go and make disciples. Go and make friends of Jesus. So I want to, this year, 本当に今年は私たちの教会、今年が変わると思うんですよ。なぜか私たちは友達を、主イエスの友達をいっぱい作るから。So...ですから、あの人に会ったら、主イエスがしてくださったことをどんどん話してください。So as you meet people, I just want to encourage you. 主イエスが蘇ってます。蘇られました。復活しました。主イエスが生きてます。死んでないんです。死んだんだけど、蘇った。ハレルヤ。Amen. So ですから、本当に私たちは今年、本当に弟子を作りなさいという、メッセージは力強く来てるので、もっとお祈りする、もっと賛美をする、もっと遊びたい、もっといっぱいやりたい、この教会で。アメン。ハレルヤ。お祈りします。天のお父様、感謝します。あなたは素晴らしい方です。私たちはあなたの名前をこの国で高くしたいんです。ですから私たちをあなたの聖霊の力、あなたの聖霊のバプティズマにの力で強めてください。私たちが人に会うときに、ただ肉体的なところではなくて、その人は何が必要か教えてください。聖霊様、私たちの霊に話してください。そうすれば私たちはその人にお祈りした方がいいのか、何を言った方がいいのか、導きは来るから感謝します。
Lord, I thank you and praise you for your goodness and your mercy. Lord, we just take the challenge that we are to go and make disciples of all nations, and we're going to start with this nation of Japan. We have so many people from so many countries in this nation, Lord, and we pray that you would just empower us by the power and the baptism of your Holy Spirit. We pray, Father God, that you would give us direction and wisdom. Every day, everywhere we go, everything that we say, Lord, help us to be positive, help us to be encouraging, help us not to be negative and discouraged, but help us to be encouraged, Lord. I pray, Father God, that your name would be lifted up, not just in this Saitama, but in this whole Kanto plain, because of this church and because of our desire to know you. Lord, I thank you for this church victory in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah.